どうもネイマールです。ということで今回はですね、ワールドスターでこの前登場いたしましたこの藤波投手、パワープロ版いかな強さなのか今回は確かめていきたいと思います。そう、このストレートがね、実は全盛期査定一緒なんですがシュートいたしません。まあ、個人的にはねナチュラルシュート結構強いと思っているんでシュートあった方がいいかなと思うんですが、それでもこの球速ありますから。そしてナチュラルシュートなければ荒れ球もありませんのでね、かなり精密なコントロールができる、そういう藤波投手でございます。そう、コントロール F でねかなり制球は難しい分、ナイスピッチさえ出ればこのゲームの仕様上ねかなり隅っこに投げすることができますので、マジでやばいピッチャーなんですよね。プロスピナミに強いと思います。おう、いや相手は OB 軍なんですけどね、これ全盛期藤波普通に強いからね、152キロ。まあ、ツーシームをねシュートみたいに使ってもいいかもしれないけど、どうだろうね、球速だいぶ落ちちゃうからね。しゃははは、じゃあ藤波ってゴロピッチャー持ってんだ。ゴロピッチャー持つ条件が全然わからないんですが、ローズのパワーやべえ。でここのうちのね悪球値あるからね、そう藤浪って変化量が少ないんで、カットボールスプリットどっちもね変化量非常に少ない球種なんで、それがねこうやって当てられちゃうんですよね。まあただこのゲーム一番強い球種ストレートなんで、そう藤浪はストレートに一番強い、もうごめん神々や。もう藤波はね、このストレートが一番強いんでね、これで押していきましょう。ナイスボール。スタミナはね、88番ありますから、ランナーがスタートしている。二塁はセーフ。いや、これ、四球出るとね、かなり投げにくいけど、ナイピア出しやすい、なぜか。おそらくね、フォームに癖がないんでね、ナイピアはそこまで難しくありません。フォアボール。いや、藤波対菊池、ちょっと、往年の対決がありますが、センター前、ナイスバッティング。やっぱりここぞという場面でね、ナイピミスっちゃうっていうのが可能性が高いんで、藤波そういうところはね、結構難しいですね。こういうところなんですよねー。そう、こういうことを言うとね、あんまり良くないんですけど、プロスピと違ってね、結構ナイスピッチの重要性がかなり高いので、そういうところが難しくなってきますね。ナイスバッティング。ストレートで押していきたいとはいえ、ミートで当てられちゃうこの変化球厳しいね。どうだろう、やっぱプロスピみたいな絶対的な力っていうのはないですね。しゃー、えぐ。しゃい。やばい、何投げればいいか全然わかんない。スプリット振ってくれ。よし、このスプリットをね空振りさせられればいいんですけど、スプリットってねマジミートされたらねマジで当てられちゃうんですよね。ちょっとそれを見せたいからミートとかしていってくんない。空振り三振。まあこうなってくればね非常に強いんですけれども、ストレートとの組み合わせがね非常にいいので。スプリットどうよ。いいね、振ってくれるね。いやーどうなんだろうな。いやさっきから王さんバースというねかなり強振がしたくなっちゃうバッターなんで、でさっき打たれたのも大体ミートだったんで、それがね弱点かなと思います。2者連続。むしろこういう強打者相手の方が強いね。なんかモサに強いみたいな、そうプロスピの藤波ってなんかモサ専用みたいなあるじゃないですか。なんかこういうね強振したくなっちゃうバッターの方が強いかもしれませんが、甘くいったツーシーム、ナイスボール。ツーシームって案外打ちにくいのかもね。さあ来ました、こういうイチローみたいなバッター、特に悪球打ち持ってるともうね相性は最悪ですね。高めで釣っていきたいけど、安打製造機オッケー、ショート小坂、おお、ワンバウンド、なんせねー、やばい。そしてここで藤浪スタミナがなくなっちまう。めちゃくちゃコントロール低い。さあそしてスローイング、早球時オッケー。ちょっと待って、負けたくない。これ一気にねコントロール S のピッチャーに変えてみたらどうなるんでしょう。あ、リリースしやすい、すごい。逆にね、コントロール高すぎてしにくいかなと思ったら、前剣がしやすいわ。そして前剣のスプリット、えげつねえな、これ。えげつねえってばよ。すいません、急にちょっと富士が終わってしまったんですが、ぜひ前剣も見てやってください、せっかくなんでね。ここで落ちるか。投げんの？長い長い長い。おー落ちてくれた。ちょうどいいですね。だから今回ね、藤浪投手、なんだろう、まあ、今いないって分かんないですけど、ナイピ出せれば間違いない強いです。ただ、難易度はかなり高いと思うんでね、初心者には向かないかな。ぜひ、自信のある方は使ってみてください。ありがとうございました。